ースはもう動けん。全員に告げろ。陸戦の用意だ。白兵だ。ミッションプランを開始。オーライ、行くぜ。ブライト艦長、応答してください。こちらユノアスナルト特務艦長。ホワイトベースに急がなきゃ。小隊長さん、各駅のスイッチを押して。一体昨日モビルスーツだらけじゃない。そりゃジオン軍の最終防衛ラインだからね。ユノ、聞こえるか。こちらへの敵の攻撃が激しい。ホワイトベースの直縁に回れ。ブライト艦長、了解です。アムの少尉さんのガンダム。連動軍か。コスミックミラーのモビルスーツ。ユノ姉さん、ホワイトベースへのルートはこの先。あとはもう一つあるみたい。ルートあるの？核兵器スイッチのロック解除、2カ所あるからね。ジンたちの先か、戻ってね。あれ？どこだ、ここ。三日月くん？でも、オルガ、どこ行ったか知ってる？ソロモンにいた団長さんは、もう火星に戻ったから大丈夫。その機体って、新しいガンダムフレーム？前と同じだよ。なんか修理してもらったら、こうなった。三日月くん用にがっつり回収された、ガンダムバレバレするペットよ。荒屋敷を含めた三日月くんの感覚に、モビルスーツの駆動をより近づけてあるんだよ。三日月くんが自分のスタイルで戦えるようにってことでしょ。そこまでして戦う必要が。別にいいよ、それでオルガの役に立てるなら。どうして彼はそこまで関係のことを。小隊長さん、もう一方のルートは電源が落ちてもう塞がってる。このまま進んで。行くぞ、バルバト。ブレイクハンド、モビルアーマーのサブユニット。一匹一匹プチプチ潰していくしかないか。ルーマたち、至る所に入り込んでるのね。片っ端からブレイクアウトですよ。ブルーマの全滅確認。核焼きのスイッチに電源が入ったよ。少年ちゃん、スイッチ操作を。よし、行こう。ただ、こっちのルートは少し遠回りになるかな。しまった、出会い頭に挑む。こいつら、なんか動きが違う。あれ、ただのビッグドムのはずだけど。知り合い？そうじゃないけど、もしかしてジオンのエースチーム。ブルーマがブレイクイン。バルバトスだけじゃなく、カシマルのデータもバンバン流れてきてる。どうせなら鳥もここにいれば簡単なんだけど。核兵器のスイッチアクティブ。奥へ進みましょう。今だ！撃て！撃て！しまった！復兵？どんな奴が出てこようと、それが敵なら潰すだけでしょ。そういうこと！一気に間を詰めて撃破を。出てこなければよかったのに。まだ来るのか、しつこいな。さっそく、コズミックイランの歴史からブレイクインが単発的に起こってるのね。この先に大物、だいぶ奥まで来たんじゃない？うん、この先の坂を下ればホワイトベースがいるポイントだよ。敵、今度は出会い頭にザッと。やっぱりそう来たか。三日月くん、気づいてたなら言ってよ。敵を全部倒すんだろ。わかりやすくて楽だと思うけど。そうね、邪魔者は潰せば終わりだし。ユノ姉さん、考え方が力らしくなってきたね。うん、先を急ぎましょう。終わらせて帰ろう、腹も減ったし。もう少しだけ付き合って、三日月くん。また変なのが増えた。ザット軍の次はクルーだ。さくら、ホワイトベースは大丈夫なの？電波妨害が強くて、すぐそこの距離でも通信が繋がらないんだよね。無理はしなくていいよ、俺が全部倒すから。
の陸戦隊が出てくるぞ。総員、バズーカとライフルで立ち向かう。ミル姉さん、通信開始。ブライト艦長、お待たせしました。ルナ、遅い。もう持たん。私たちで何とかします。ガンダムも一緒です。何？アムロは無事だったのか。え、あのガンダムです。この舞台の主役がどれほどのものか見せてもらうぞ。誰だあいつ。ザフトマン、ラウル・クルーゼ。その名の通り、狙い当たってやる。もう誰にも止められはしないさ。この宇宙を覆う憎しみの。よその世界に戦乱を広げて何が望みなの。私のではない。これが人の夢。もういいよ、なんか難しいし。分かるのは戦いは非常さ。いついかなる時も。ブレイクアウトした。すごい迫力だ。悪意を持ったパイロット。このミッションの何かに引っ張られて無理やりブレイクインしたみたいだね。帰ろう、みんなのところに。よかった。こっちのガンダムも元の歴史にブレイクアウトしたみたい。でも本来ここにいるはずのガンダムはいなかった。探さないと。本当にいるべき仮面の男もね。ミッションコンプリート。